続いてオハーサ独占映像なんです。これはい、ジュンス、ユチョン、ジェジュンの3人による JYJ が昨日東日本大震災を支援するチャリティーコンサートを行いました。日本のファンの前には久しぶりのお目見えです。すごいですね。たっぷり見られましたね。たっぷりでございますよ。両国国技館でね、昨日昼より2公演あって2万人が熱狂、お客さんついてますね。JYJ すごいですよね、はい。まあ、あの東方神起が2人になって、はい、ガリオになって、ジュンス、ユーチョン、ジェジェンさんが JYJ となって、はい、やっぱりファンは見たいんですよ、みんなの歌と踊りを ね、すごいですね。の被災地への、まあ、支援チャリティーコンサートということで、うん、直筆のサインとメッセージボードを掲げていて、後日被災地に送られるということ。